どうですか最近。元気？元気。そう、あなたどこで生まれたの？私は日本の愛知県、名古屋市がある愛知県で生まれました。日本で生まれて日本で育ってる。パパはあのギタリストで、こうイタリアの歌をね、あの日本のイタリアンレストランで歌う仕事をしてる。え、何、お母さんはレストランで出会ったの？もしかしてママは教えてくれない。そう。そう、保育園と小学校は日本の教育で行って、あのちっちゃいね、あの小学校1年生ぐらいの子とかはもうアメリカ人とか、アメリカ人がいるとか、なんか外人だとか、そういうことをすっごい言われた。で、私はイタリア人なんだけど、多分そのちっちゃい男の子はあの外国はアメリカしかないって思ってるの、うん、だからイタリア人だよって言っても分かんないから、もうアメリカ人でいっかみたいな。それはすごい嫌で、で、なんか中学校に行くとそういうハーフとかのいじめって結構なんか強くなる。私は嫌だったから、それが。だからもうその周りもハーフがいたり、そういうとこ行きたいなって思って、うん、そこ選んだ。あなたずっと何歳だっけ今、うん、何歳に見えますか？22歳ぐらいじゃない？うん、23。例えばレストラン行ったら、まずイングリッシュメニューとか聞かれて、うん、日本語喋れますって言って日本語メニューもらったりもする。前はね、やっぱちっちゃい時は気になってたんだけど、そういうなんか外国人の扱いされるのが嫌だったんだけど、今は気にしなくなった、大人になったから。私も何人ですかって言われて絶対日本人っていうの。イタリア語なんかちょっと喋って。ミキャモアリーサ、イオソロベンチツレアンニ、あミピアチェダンス、ミピアチェマルゲリータカルボナーラエンラザーニャ自分のことを日本人、うん、と思ってる。海外のことも知ろうって思うし、なんか思ったことをもうまず伝えるし、日本人はあんまり言わないの、思っても言わなかったり。外国人の友達もいるよ。どっちの方が合う？どっちの方が話しやすいとか、うん、性格とか。人種の問題じゃないと思う。日本人だからとか、例えばロシア人だからとかじゃなくて、日本人でもいろんな人がいるじゃん。でもまあ皆さんが日本に来たら、私はなんか迷ってたら助けてあげますよ。それは信じていくね、これ。 Please come to Japan。 なんだっけ、夢、おばあちゃんになってとか。そう、手つないでなんか歩くこととか言ったよね、うん、はい。あれも結構可愛い夢だったね。ありがとう。そう、なんかね、ちょっと前に前の彼、ずっと7年間付き合ってた彼氏がいて、その人と別れちゃったの、うん、で、多分それでちょっと寂しくって、次付き合った人はもう結婚して、なんかおばあちゃんになっても一緒に仲良くてっていうのがいいなっていうのをね、思ってた。もう落ち着いたでしょ今は。うん、落ち着いた。じゃあ今の夢はどう？今は彼氏募集中です。違う。あのママ、アリサのママもあの違うところに、長崎県に住んでる。パパはシチリアで、ファミリーがバラバラだからね、寂しいの。まあ人生は楽しく生きるのが目標かな。なんか楽しければ何でもいいと思うんだよね。セルゲイの夢は何？